真央さんのコメントが入ってきました。今後も自分の夢に向かってやるべきことをやることがお母さんが喜んでくれることだと思い、練習に励みたいと思います。そして全日本選手権にも出場すると明日は新しい自分になって僕らの終わりのない力を与えて